昨日、築地市場の移転反対派が都庁で現在地再整備の計画案を発表したことを受けて、知事の発言に注目が集まりました。これからそれ検討しましょう。ただね、ここ10年かかってたな、いろいろ案出てたね、もう豊洲しかないということを決めたんですよ。さあ、過去の検討の事例もありますね。ただね、時間がないんで、時間が、地震がいつ来るかの時、この間もちょっとした地震で崩落してね、アスベストが起こったね。あれがもっと大きな規模の地震でね、脆くなってるね、建物崩壊した時に市場そのもの全体は機能しなくなりますよ。まあ、地震いつ来るか分かんない、私できるだけ急いでということをやってるわけですけどね。石原知事は検討すると述べたものの、日本人の技術を信じないといけないと豊洲への移転を強調しました。また受動喫煙を防ぐため、厚生労働省が飲食店やホテルなど公共施設に対し、建物内での全面禁煙の実施を求める通知を自治体に出すことを決めたことについては、次のように話しました。物をほどほどでね、何でもかんでもそのとにかくね、こう新しいことやろうとも国家が権力をかざして、全部取り締まるってのはあまりトレンドじゃないと私は思います。公共の場所でも完全なその広いオープンエアだってありますしね、公園とかなんかでも、そこまでつまりなんかくくってしまったらかなりデリケートな問題になると思うけども、僕はタバコ嫌いだからねあんまり強く感じませんけど。また高橋大輔選手がフィギュアスケートで銅メダルを獲得したことについては、結構でしょうとコメントしました。